体の冒険者の背中に白根は己の未熟さを恥じ、そしてそれ以上の勇気をもらいました。はい、最後まで戦います。あ、でもダイスロードすごいいいの出てる。66出てる。グレイグの思いが剣に奇跡を宿しました。彼が放った一撃はゴブリンキングの胴体を深く切り裂きました。グレイグの渾身の一撃がゴブリンキングの構えを崩し、致命的な深手で MP もポーションもなくなった新刊のターンです。だいぶ深手を負わせたみたいなんですよね、キングに。なのでリナさん、協力してキングを攻撃しましょうと叫び、ゴブリンキングを攻撃したいと思います。あなたの声はもはやおっとりとした村娘のものではありませんでした。仲間を守り勝利をつかもうとする一人の冒険者の声でした。あなたはゴブリンキングの脇腹に渾身の力を込めて杖を叩きました。任せて。あなたの呼びかけにリナは力強く答えました。瀕死のゴブリンキングに突進します。リナの体験がよろめくゴブリンキングの首筋に深々と突き立てられました。ゴブリンキングは信じられないといった表情で目を見開き、その巨体をゴーと音を立てて玉座の前に崩れ落ちました。ゴブリンキングを倒しましたよかった。キングが倒れた瞬間、残ったゴブリンたちの動きが明らかに止まりました。キング様が逃げろ。ゴブリン級兵 B は恐怖に駆られて弓を捨て洞窟の奥へと逃げ出そうとします。逃がすか。グレイグは勝利の雄たけびを上げ、逃げようとする騎兵に背後から体剣を叩きつけます。残るは戦意を完全に喪失した棍棒兵2体のみ。彼らは武器を捨てガタガタと震えながらその場で降伏の意を示しています。白根、リナ、もういいだろう。依頼はゴブリンの相当だ。こいつらは縛り上げてギルドに報告すればいい。これ以上戦う必要はないわね。長かった戦いはついに終わりを告げました。戦闘終了です。よかったMP もなくてもうポーションも全部使い切ってて、もう無理だと思ったんですけれども、ダイスの目に救われましたよかった玉座の間に静寂が戻ります。グレイグがあなたの肩を力強く、しかし優しく叩きました。よくやった白根。君がいなければ俺たちはとっくに死んでいた。君はただの神官じゃない、立派な冒険者だ。あなたの判断、そして勇気に感謝するわ、白根。二人のベテラン冒険者からの称賛の言葉があなたの使えた心に温かく染み渡ります。ありがとうございます。でも私だけじゃ何もできませんでした。お二人のおかげです。違いない。俺たちも全力を尽くした。だがその上でパーティーの生命線をつなぎ続けたのは紛れもなく君の手腕だ。胸を張れ白根。誰も欠けていたらこの勝利はなかった。私たちはいいパーティーだったわ。さて、感傷に浸るのはここまでだ。後片付けをしてギルドに戻るとしよう。というわけでここでユーザーのターンですね。まずゴブリンたちを縛り上げて、その後でちょっと玉座の間をよく調べて、なんかいいものがないかちょっと探したいと思います。あなたはグレイグたちと共に震えているゴブリンたちへと向き直ります。彼らはもはや何の抵抗も示さずされるがままになっています。3人で2体のゴブリンをしっかりと縛り上げました。よし、これでいいだろう。グレイグが満足げにうなずいたのを見て、あなたはこの部屋にまだ何かあるかもしれないと考えました。キングがいた場所ですし、何か金目のものでも隠していないでしょうか。玉座の周りだけでも調べてみませんか。あなたの提案にグレイグは頬を抜かりがないな、いいだろうとにやりと笑い、リナも当然そのつもりよとうなずきました。あなたはゴブリンキングが座っていた粗末ながらも大きな石造りの玉座に近づきます。あなたは玉座の膝掛けに不自然な模様が彫られていることに気づきました。指でなぞってみると、その一部がわずかに押し込めるようになっています。あなたが慎重にそれを押し込むと、ゴゴゴと重い音を立てて隠し通路が現れました。何があるか調べに行きたいと思います。そこはゴツゴツした岩肌がむき出しの小さな小部屋になっていました。そして小部屋の奥には乱雑に積み上げられた木箱と
いくつかの汚れた革袋が置かれていました。ゴブリンキングが溜め込んでいた宝のようです。中身はこんな感じだったので、平等に分配したいと思います。こういうの不公平があるとどうしても不満が出てきちゃうので、ゲームなんですけど、なるべく平等になりたいなと思います。よし、これで全て片付いたな。グレイグが声を上げました。捕虜を連れて帰るぞ。もう真夜中だ。急いでアークライトに戻ろう。そうですね。時刻がもう夜中の12時5分。春の3日目になりました。外に出るとひんやりとした夜の空気が肌を撫で、満天の星があなたを迎えてくれました。ゴブリンを連れての夜通しの行軍は想像以上に過酷なものでした。アークライトの壮麗な城壁が見えてきた頃には、あなたの体は名前のように重くなっていました。これはちょっときついですね。今すぐ休まないと。冒険者ギルドの前に到着した時には、朝の静かな光が街を照らし始めていました。ギルドの重厚な扉はまだ固く閉ざされていますが、中からはかすかに人の気配がします。着いたな。グレイグが疲労のにじむ声でつぶやきました。ギルドが開くのは確か朝8時だったか。どうする？しばらくここで待つか？ニナも壁に寄りかかり小さく息をついています。彼女も相当疲れているようです。これまずいですね。ここで選択肢が出てるんですけれども、どこかで朝食を取りながら待ちませんかと提案する。近くの宿屋で少しだけ休みませんかと提案する。ギルドの扉を叩いて中にいる人に報告だけでもできないか聞いてみるとあるんですが、これゴブリンを連れてるんですよね。ゴブリンを連れてて朝食とか宿屋で休むのはちょっときついかなと思うんですよね。なのでギルドの扉を叩いて中にいる人にちょっと報告をできるかな、ちょっと相談してみたいなと思います。あなたはギルドの重厚な扉をコンコンと控えめに叩きました。中から不機嫌そうな声が聞こえてきました。まだ開いてねえぞ、営業時間に来やがれ。怒られちゃいましたね。あなたがどうしようか躊躇していると扉が少しだけ開きます。隙間から顔を覗かせたのは案の定眠そうな目をこすっている受付のバルガスでした。だからまだお前たち白根、まさかあの依頼を徹夜でやり遂げてきたのか。しかも捕虜まで。話は中で聞く。とにかく入れ。よくやったな。というわけで入れてくれたみたいですね。よかったです。あなたたちはギルドの中へと足を踏み入れました。無茶をしやがって。だが見事なもんだ。さてまずは何からだ。バルガスさん、まずこの者たちの引き渡しをお願いします。バルガスは力強くうなずくと、近くで作業していた職員に鋭く指示を飛ばします。おお、聞いたな。そいつらを地下の牢へ連れて行け。後の処遇は騎士団と相談だ。そして改めてカウンターの前に立ち、背筋を伸ばしてバルガスに向き直りました。ゴブリン洞窟の僧と勘定しましたことを報告します。確かに受理した。徹夜での任務見事だった。そしてバルガスは報酬の200ゴールドを3等分に分け、白根とグレイグとリナに渡しました。で、ユーザーのターンですね。グレイグとリナに向き直り、お疲れ様でした。本当にありがとうございましたと解散の挨拶をしたいと思います。あなたの真摯な言葉にグレイグは少し照れくさそうに、しかし力強く言いました。何を言うか、こちらこそ君には命を救われた。また何か困ったことがあればギルドで俺を探せ。都合があれば力を貸そう。私もよ。白根、あなたのようなヒーラーがいるならどんな危険な任務でも安心して挑めるわ。またどこかで。彼女はそう言うと小さく手を挙げ、石膏らしく音もなくギルドから去っていきました。その背中には以前のようなビジネスライクな雰囲気はもうありません。こうしてあなたの初めてのパーティーは解散しました。解散しちゃったみたいですね。なんかすごい寂しいですね。ギルドにはあなた一人だけが残され、窓から差し込む朝の光があなたの新たな一歩を照らしているようです。これでゴブリン洞窟編は完結です。グレイグさんは頼りになるリーダーで、リナさんは心を少しずつ開いてくれるのがすごい嬉しかったなと思います。新米冒険者の白根にとって
て、とってもいいパーティーだったと思います。パーティーはこれで解散なんですけれども、またどこかで2人に会えたら嬉しいなと思います。次回なんですが、 AI との TRPG は一度お休みしまして、ずっと気になっていたブランテ教の生涯と苦難というノベルゲームを実況したいと思います。自分の選択一つで運命が容赦なく変わっていくという非常に厳しく過酷なダークファンタジーみたいです。またぜひ次の動画でもお会いできたら嬉しいです。